皆さんこんにちは。誉工業所の坂戸です。3月11日にですね、弊社で新しく導入いたしましたマシニングがですね、到着いたしまして、いよいよですね、トラックから下ろす作業をしている様子になります。この日はですね、雪ではなくあいにくの小雨の状態でしたので、濡れないようにですね、マシニングが濡れないように、しっかりとビニールをかけていただいて、慎重に下ろす準備をしていただいている様子になります。初めてですね、初めてと言いますか、これファナックの山梨のですね、行って実機を見てはきたんですけれども、実際にこのトラックに乗っているロボドリルを見ますと、非常に大きいなという感じがいたしました。やはりマキノの V56 と同程度のワークが載せられて加工できるというロボドリルになりますので、今までのロボドリルと違って非常に大きなワークを加工することができるので、大きいのは当然なんですけれども、ロボドリルというとどうしてもですね、小さなイメージがありましたので、非常に大きいなという感じがいたしました。